どうも、霊夢です。マリサだぜ。橋本もちつらさんって知ってる？聞いたことないな。大東亜戦争時に、2号第58潜水艦の艦長だった人でね。アメリカの従順洋艦インディアナポリスを撃沈したことで有名ね。第58か。そういった潜水艦のネーミングってなんかロマンを感じるよな。橋本さんとインディアナポリスの艦長との話がアメリカのワシントンポストが記事にして、それがネットで話題になっててね。しかもすでに、パシフィック、ウォーって映画にもなってる話らしいわ。映画になるような話なんだ。今回はそのワシントンポストの記事を紹介します。ほうほう。これは楽しみだ。2021年6月6日のワシントンポストから抜粋です。普通に話して。第二次世界大戦中の日本の潜水艦司令官が、米海軍の艦長の容疑を晴らすためにどのように貢献したか。ふむ。日本の潜水艦司令官ってのが橋本さんだな。第二次世界大戦終結の34日前、フィリピン海でアメリカ海軍の巡洋艦が日本の潜水艦から魚雷を受けて沈没した。終戦の34日前か。大戦の超末期のことだったんだな。USS インディアナポリスは、フランクリン、D、ルーズベルト大統領の国賓艦で、4日前に広島に向かう原子爆弾、リトルボーイ、の核心部分を運んだばかりだった。大統領が乗る船で原爆の核心部分を運んだのか。インディアナポリスってのはかなり重要な艦だな。テニアンで極秘貨物を下ろし、グアムに立ち寄って次の命令を待った後、インディの乗組員たちは、敵の潜水艦に自分たちの居場所を発見されたことを知らずに、すぐにフィリピンのレイテ島に向かった。インディってのはインディアナポリスの愛称だな。なんかアメリカっぽい。日本のソナーマンは、艦の台所で食器がガタガタ揺れる音を、約6マイル離れた場所から拾っていた。潜水艦は海中で艦を追跡し、航線可能な距離まで近づいてきた。すごいなぁ。10キロぐらい離れてても食器が揺れる音で発見できちゃうんだ。1945年7月30日午前0時4分、潜水艦司令官、橋本もちつらの命令により、6本の魚雷がインディの側面に向けて発射された。魚雷のうち2本が命中したため、インディはわずか12分で転覆、沈没し、1195人の乗組員のうち約300人が月明かりの水面下1万8044フィートに永遠に埋没してしまった。ああ、この話か。橋本艦長はこの時、回転で攻撃するオプションもあったのに使わなかったんだよな。それからの5日間、沈没から免れた約900人の船員は、海水中毒、溺死、錯乱、サメの襲撃などで次々と犠牲者を出し、その数を減らしていった。生き残ったのは316人だけだった。助かったのは1195人中316人か。生存者のハーラン、ブイブルは、後に海中での生活を振り返っている。偉大な英雄的行為を見たし、とてつもない恐怖も見たし、絶対に話したくないことも見たよ。水や食料なんてほとんどなかったろうからな。何があったのやら、発見された生存者の中には、インディの艦長であるチャールズ、マクベイも含まれていた。艦長が助かったのか。奇跡的だな。海の上での悪夢を経験し、生き延びたマクベイだったが、すぐにアメリカ海軍との別の戦いに身を投じることとなる。別の戦い、なんだろ。海軍は、インディアナポリスに関して地震に多くのしくじりがあったことを知っていた。海軍は、マクベイが要求した敵海域での護衛を拒否し、沈没の最後の瞬間にインディから送られてきた自分の座標を示す救難信号に何の反応も示さなかった。海軍はその後、救難信号の受信を否定しているが、複数の軍人が受信したと主張している。え、護衛を拒否、さらに救難信号無視、めちゃくちゃじゃん。また、インディが予定通りレイテ島に到着しなかったことを認識せず、報告もしなかった。予定通り艦が到着しなかったのにほったらかしたのか。雑だなぁ。そもそもマクベイに提供した情報報告は不完全なもので、インディがレイテ島に向かうルートに沿って敵の潜水艦が活動していることを極秘の暗号解読プログラムによって得ていたが、その重要な情報を伏せていた。58がいるのを知っててマクベイ艦長に伝えてなかったのか。これもひどいな。生存者が救出されたわずか2日後に広島に投下された最初の原子爆弾の側面には、This one is for the boys of the Indianapolis と書かれていたが、このような失態が表沙汰になることを防ぐために、海軍は生存者が近くの島に隔離されて療養している間は、事件に関する報道を禁止するように命じた。インディアナポリスの仇じゃ。とか言っておきながら、
実のところインディアナポリス撃沈はアメリカ海軍の体たらくが招いた結果。ってことだな。ワシントンでは、チェスター、ニミッツ提督の要請による法廷調査の準備が始まっていた。ニミッツ提督が求めたのは、沈没の原因、それに関与した軍人の罪、レイテ島の基地が船の行方不明を報告しなかったために生存者が偶然発見された経緯などの調査であった。ニミッツ提督か。パラオに日本兵を称える碑を建ててくれた人だな。詳しくはゆっくり雑談285回目の、新日国パラオ、をご覧ください。この動画の説明欄にリンクがあります。多分泣いちゃいます。結局、数人の軍人はインディの不在に気づかなかったことでそれぞれ叱責されたが、マクベイだけはアメリカに戻ってから艦を沈めた罪で裁判にかけられることになった。軍側の体たらくは叱って終わりで、マクベイ艦長が軍法会議にかけられるの。法務長官が政府関係者に送った書簡の中で、当時の海軍のこの裁判の理由をほぼ全て明らかにしている。裁判を命じる正当な理由は、この事件が、命を落とした人々の家族だけでなく、一般の人々にとっても極めて重要な関心事であるという事実から来ている。遺族や一般の人々の関心が高いから裁判、それもどちらかというと被害者っぽいマクベイ艦長を被告にして、海軍は誰かに責任を負わせる必要があった、と、インハームスウェイの著者であるダグ、スタントンは言う。そういうことか。海軍は悪くない。悪いのはマクベイ艦長。ってことにしたいんだな。ニミッツ提督の事態を明らかにせよ、との指令からブレちゃってるな。海軍の検察官は当初、マクベイを二つの過失で起訴しようとしていた。一つは敵時に艦を放棄しなかったこと。もう一つは使われなくなった防御方法であるジグザグ、と呼ばれる対角線上の操舵を怠ったことによる船の危険、である、艦からの脱出命令が遅かった。ジグザグ航行をしてなかった。って2点だな。なんか難癖の匂いがするな。しかし検察は、艦がすぐに沈んでしまったために一つ目の罪を立証できないとすぐに気づいた。そこで、二つ目の容疑の立証に全力を注いだのだ。マクベイは、攻撃時にインディ号が天候を理由にジグザグ航行をしていなかったことをすでに認めていた。海軍は、ジグザグ航行をしなかったことが惨事を招いたと証明したいと主張した。12分で沈没まで行ってるからな。そりゃ海軍というか検察はジグザグ航行で押すしかないよな。検察側がマクベイに不利な証言をするために呼んだ証人の中には、インディを沈めた潜水艦の司令官もいた。橋本もちつら中佐である。この決定は、報道関係者や政治家の間でも大きな反響を呼んだ。ここで橋本さんが登場するのか。どうなるんだろ。インディアナポリス、の共著者であるリン、ヴィンセント氏は、アメリカの軍事検察官が橋本氏をマクベイ氏の船の損失に関して証言させることは、ニューヨーク市の地方検事が 9.11 のハイジャッカーを世界貿易センターの損失に関して、ニューヨーク市の消防署長に証言させるのと同じくらい非道なことだった、と述べている。すごくわかりにくい例えだけど、ニューヨークの消防署長は 9.11 の実行犯のことが嫌いに決まってるから、そんな署長を呼んでも実行犯に対して悪い証言しかしない。ってことかな。橋本氏は軍法会議での証言を求められ、それに従った。ふむ。証言者として裁判に出たんだな。証言の中で、彼はインディ号が砲撃時にジグザグに動いていなかったことを確認するよう求められ、その点については快く認めた。しかし彼は続けて、ジグザグになっても魚雷の発射方法は何も変わらない。どちらにしても無防備な船を沈めることになる、と説明し、検察の目論みを嘲笑うかのように語った。ジグザグ航行してようがしてまいが結果は同じ。って証言したんだな。なんか熱くなってきたぞ。橋本の証言が検察側に予想外の打撃を与えたにもかかわらず、マクベイはジグザグを怠って艦を危険にさらした罪で有罪となった。嘘ん。海軍の歴史の中で、戦争で沈んだ船の損失を理由に軍法会議にかけられたのはマクベイだけだった。海軍はどうしてもマクベイ艦長を悪者にしたかったんだな。マクベイは、自分のせいで亡くなった船員の遺族からの苦悩に満ちた手紙、インディの遺族であるグランビル、クレイン、ジュニア氏は後に、ヘイトメール、と呼んだ、に耐えながら、その差別を生涯忘れることはなかった。有罪となって遺族から攻撃されたのか。本当は悪くないのに。マクベイは手紙をすべて個人で受け取り、すべて読んでいた。すごくかわいそう。1968年11月6日、マクベイは父親から贈られたおもちゃの水兵を手に、自ら命を絶った。なんてことだ。ヘイトメールと理不尽に背負わされた不名誉に耐えられなかったんだな。
父親から送られたおもちゃの水兵を手に、ってのがまたね。小さい頃、立派な水兵になるぞ、って思った品だったんでしょうね。泣いちゃうからそういうこと言わないで。艦長の死は、インディアナポリスに残された生存者にとって転機となった。彼らは、沈没事故の責任を艦長に求めたことはなく、艦長が不要な重荷を背負わされたことに憤りを感じていたのだ。艦長が軍法会議にかけられた時、私が最初に思ったのは、どうやってこの犯人を捕まえようかということでした。と、後にツイブルはこう語っている。ツイブルって人は最初の方にコメントが出てきた生存者だな。遺族と違って生存者はマクベイ艦長が悪くないことを知ってて、本当の犯人をどう捕まえるかを考えてたんだな。生存者たちは50年以上にわたり、海軍に軍法会議を破棄させ、艦長の無実を証明させようと試みてきたが、失敗に終わっていた。しかし、ついに彼らは、議会に直訴して艦長の無罪を法律で定めるよう動き出した。やっと流れが変わったな。生存者たちは署名を集め、ワシントンを訪れては議員に働きかけを行った。最終的には、ニューハンプシャー州のロバート、スミス上院議員が彼らの主張に賛同し、当時の言葉を借りれば、マクベイ艦長の軍法会議は道徳的に維持できないという議会の感覚を表現したものである、とする免罪決議案を提出した。頑張れ、ロバート、スミス上院議員。しかし、スミス氏の決議だけでは不十分で、上院軍事委員会の委員長で元海軍長官のジョン・ワーナー上院議員が、この免責決議を上院の議場で採決するかどうかを決めなければならなかったのである。ワーナーって人は上院軍事委員会の委員長で元海軍長官か。こりゃ完全に海軍側だな。ワーナーは数ヶ月間、この法案に反対し、全く動かない状態となった。やっぱそうなるよな。嫌な奴っていつの世にもいるよな。しかしある日、最もありえない人物から手紙を受け取ったと、インセントは言う。ありえない人物。その人物の名は、橋本持つら。うろおお、ここで橋本さんが登場とは。マクベイの軍法会議で証言してから54年後、再び潜水艦司令官が宿敵を擁護することになったのだ。橋本氏はワーナー氏に、インディアナポリス号の沈没を生き延びた勇敢な男たちと一緒に、あなた方の国会に艦長の汚名を晴らすよう働きかけたい。54年も気にかけてたんだな。橋本さんすごい。私たちの国民は、あの恐ろしい戦争とその結果について、お互いに許し合っています。おそらく、あなた方の国民も、マクベイ艦長の不当な有罪判決という屈辱を許す時が来ているのではないでしょうか、と語った。橋本さんかっこいい。彼の心のこもった言葉は、ワーナーの決意を和らげるのに十分だった。ヴィンセントは、橋本の声が加わったことで、全ての問題がある種の宇宙的臨界点に達したかのように、ワーナーはついに決着をつける時が来たと悟った、と語っている。橋本さんのおかげでワーナーさんも動く気になったんだな。2000年10月12日、ワーナー氏がようやく決議案の審議を認めたことで、議会はマクベイ氏の無罪を決議した。やった?無罪を勝ち取った。その13日後、橋本は息を引き取った。ええ、ヴィンセントは言う。生存者たちは、艦長の無実を証明するために50年以上戦ってきた。しかし皮肉なことに、彼らを最初に危険にさらした男が、最後に彼らを助けたのだ。と、橋本さんはマクベイ艦長の無罪を証明するために、最後の命を燃やしたんだな。ちなみに、2005年に行われた沈没60周年のイベントに、橋本さんの娘さんやお孫さんも参加しています。彼女たちは被爆者でもあります。インディアナポリスって核爆弾の中核部分を運んだんだよな。複雑な運命だな。記念式典の最後にみんなで一緒に、ゴッドブレスアメリカ、を歌いました。やばい。また泣きそう。互いに、敵、と呼んでいた二つの民族が、一人の男の無実を証明したいという共通の思いで結ばれ、心を一つにして歌いました。橋本さんもだけど、50年以上諦めずに戦い続けた生存者の皆さんも立派だよな。それに応えたアメリカ議会も、正義を貫いた人々へ神のご加護を。ええ話やな。アメリカの軍や司法の腐敗も感じる話ではあるけどね。うむ。光と闇のコントラストがすごい国だな。大統領が変わって、最近は闇が濃くなってる気がするけどね。そんなでも、私たちは橋本さんのような精神を忘れないようにしないとな。この動画で述べられていることは全て個人の意見です。
誤解や曲解が含まれている可能性があります。ご視聴ありがとうございました。